皆さんこんにちは、フーディーボーイです。今回は特別企画です。前回は寿司だったので、他のジャンルも見たいという視聴者さんの声も踏まえて、今回は肉。中でも和牛です。そして今回は世界で唯一無二とも言える、近江牛の T ボーンをステーキで提供している中目黒のお店、T さんに密着取材させてもらいました。こちらのお店はオープンして間もないのもあってか、まだあまり知られていません。ですが、ステーキだけでなく、出てくる料理のクオリティも抜群で、目の前で豪快に焼き上げるライブ感も唯一無二です。その臨場感とともに和牛がなぜ高くても価値があるのか、このお店の何がすごいのか、高級店の裏側がわかる超貴重映像とともにお届けします。肉好きの人もそうではない人も全員が楽しめる動画になっていますので、ぜひ最後まで見ていってください。それでは本編へどうぞ。おはようございます。おはようございます。今日よろしくお願いします。お願いします。内装めちゃくちゃかっこいいですね。内装めっちゃこだわってます。僕はちょっとアンティークなものがすごい好きなんで、なるべくアンティークなものを置いてしたんですけど、あとこう作ってもらったのは、ちょっと今ネットでもすごい話題になってるザ・ハイダウェイっていう DIY 集団なんですけど、そこの名古屋にイケオジすぎるハーレーにデザインをしてもらったんで、バチバチかっこいいのを作ってもらいます。もう本当に彼には、ちょっとやりたいことだけ伝えたら、あとはもうかっこいいものを作ってくれってお願いしたんで、本当彼のセンスを光ってまして、このカウンターとかもちょっとサプライズでこういうデザインにしてくれたので、すごいお客様の反応があって、本当にそれ気に入ってるです。じゃあ今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。仕込みはどなたがされるんですか？料理長の日賀がやってるんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日仕込みは何からやられるんですか？ T ボーンの方からの仕込みをやっていこうかなと。一番のメインですね。そうです。楽しみです。これ何等分ぐらいですか？これで半等分ですね。こっちが T ボーン、こっちが L ボーンです。L ボーンがリブロースの部分で、背中のあたり、T ボーンが腰から上のあたりのここから仕込みの作業としては何をやっていかれるんですか？ここから落としてですね、今日のコース分のしゃぶしゃぶのお肉だったり、サンドイッチのローストビーフだったりのここから切り取っていく感じですね。どうしても残りなんでガタガタしちゃう油とかして色味が全然違いますね。改めて T ボーンの魅力って何なんですかね？ここに骨があるんです。こちらにフィレのサーロイン、この2種類が同時に食べれるその T ボーンの魅力である。ちなみにこちらは近江牛ですか？そうですね、こちら A5 ランクのビーフの T ボーン。A5 ランク。最高級ですね。そうですね。反対側もめっちゃ綺麗ですね。やっぱりこっち側だとしっかりした筋の少ないサーロインにはなるんですけど、逆にこっち側だとフィレが食べられないので、確かにちょっと上のところが薄いですもんね。はい、こっち側だと本当シャトーブリアンとサーロインが食べれるいい部分です。楽しみです。そちらの鍋では今何を仕込まれてますか？牛すじの部分のおにぎり、デミグラスですね。これ最後のお土産で皆さんに渡してる。それヒレの部分ですか？そうですね。一番いいシャトーブリアン。シャトーブリアン。一番動かさない部位なんでしたっけ？そうですね。口の中でとろけるような食感。ほどけるようなそうですね。柔らかさなんですかね。近江牛にこだわってる理由とかってあるんですか？一度紹介していただいて、その近江牛の T ボーンを食べてみて、美味しかったので、お店の名前もその T ボーンになる。それで T なんですね。はい。他の料理も全部 T ボーンの部位から取ってくるってすごい贅沢ですね。そうですね。近江牛と他の和牛と比べてなんかどう違いますか？他の和牛と比べたら一番癖のなく油もさっぱりな感じで。油がベタつかないって感じですか？そうですね。次はこれが L ボーンですか？そうですね。これが L ボーン。L ボーンは部位としてはリブロースになるんですか？そうですね。リブロース。かなり大判ですね。一つの塊としてはさっきの T ボーンより結構大きめに取れそうな感じがします。あ、そうですね。これもステーキで出されるんですか？そうですね。これもこのままチャコールグリルで焼いて、これは皆さんにシェアしていただ
作ってまし T ボーンも L ボーンもステーキで食べられるとた。はい。最高ですね。美味しいんで。これは仕込みとしては、はい外側を切り落とすみたいな感じですか？そうですね、うちのですか、しゃぶしゃぶだったり、サンドイッチのローストビーフです。これ使ってローストビーフ作るんですか？はい。うちは肉ロースト、ど真ん中の新ロースです。一番真ん中の部分だけ使うんですか？そうですね。これをローストビーフにして。これからローストビーフですか？そうですね。炭火でローストビーフにしたなんか肉を一回置いたら触るなという人がいるじゃないですか。これはもう頻繁にひっくり返す派なので、そっちの方が周りが均等に火が徐々に全体がこう入ってくる。めっちゃ綺麗ですね。ちょっと触った時の肉の動き方がプルプルってしててめっちゃ柔らかそうですね。本当に柔らかい。うわ、すごい。これから何作られるんですか？タルタルです。近江牛のステーキタルタルですか？部位としてはどこを使ってるんですか？サーロイン。よく見たらキッチンめちゃくちゃ綺麗ですもんね。まあ僕の性格もあるんですけど、几帳面なんでこんな認めないです。でもすごい多彩ですし、その上で一個一個の仕事すごい丁寧ですよね。あれですね。綺麗ですし。オーナーさん自ら働いてるんですか？そうですね、今はもうこの店には思い入れがあるんで、今サービスとかも全部やられてます。毎日叩いてるんですか？そうですね、もうほぼ毎日ですね。気合入ってますよね。はい、頑張ります。よろしくお願いします。お願いします。いらっしゃいませ。いよいよオープンですね。一日ありがとうございます。今日はどれぐらい予約入ってるんですか？いや、おかげさまで個室も含め満席ですね。個室もあるんですね。そうなんですよ、個室のお席もあります。扉が別の扉になっておりまして、すごい限られた空間になっておりますので、会食などにすごいいいと思います。はい、おかげさまで。どうぞ、シャンパン。本日のこちら、弱いです。ワイン飲まれるお客さん多いんですか？ワインが一番多いですね。まあ、僕もやっぱお肉のタイミングだったらやっぱりワインをさせていただいてます。何ですか？じゃあ皆様ご来店ありがとうございます。で今から本日のコーススタートさせますので、本日はよろしくお願いします。お願いいたします。ではお料理1品目なんですが、こちら近江牛のサーロインの部分を今日は、タルタルでご用意させていただきました。今からこちらの上にキャビアもさせていただきますので、少々お待ちくださいませ。本日お料理1品目なんですが、近江牛のタルタルでございます。こちらに今日はパルミジャーノチーズとハイブリッドスタージョン種というキャビアをご用意させていただきました。1個の空いてるこちらでサンドイッチでご用意させていただきました。こちら一応お店オープンからずっと変わらずやってるものでして、僕このサンドイッチ今日手渡しさせていただくんですが、そのためだけにここにヤニーという入れ墨入れてますので、よかったらご一緒にお写真撮ってもらっても大丈夫です。じゃあ先ほどのサンドイッチでございます。本当結構お肉大きいの1枚挟まってるじゃないですか。あれだとあえてローストビーフ薄めのをなんかにした方が食べやすくて美味しかったんで、そちらでやらせてもらいます。サラダなんでよろしければ白ワインお次は本日のお野菜をお持ちさせていただきます。当店で使っているお皿がすべて茨城県の笠間焼きというお皿なんですが、こちら同じ笠間の土で育ちました笠間のオーガニックのお野菜でございます。笠間焼きを使う際に、大体当地で有名なところと野菜も有名ですので、農家さんもあらせていただきまして、直送でいただいております。僕らも何くださいと言ってるわけじゃなくて、その時に美味しい野菜くださいと言ってますので、毎回何来るか楽しみにしてるんですが、今日はそのお野菜をグリルや天ぷらでご用意させていただきますので、少々お待ちくださいませ。でこちらが本日のお野菜でございますね。茨城県の笠間のお野菜ですね。すごい味が濃くて甘いお野菜。あまり調理はしすぎずに野菜本来の旨味を味わっていただければと思います。今からこちら、タコールグリルで焼いてみますので、少々お待ちくださいませ。
では本日のお野菜のご説明させていただきます。まず本日の天ぷらなんですが、こちら今日はうどの天ぷらをご用意させていただきました。でこちらなんですが、グリルはこちらズッキーニのグリルと、水なすのグリル、あとは、さつまいもはシルクスイートというさつまいもで、黄色いのはこちらフルーツキャロットでございます。でおひたしはつるむらさきのおひたしをご用意させていただきまして、一番こちらお漬物は今日お店で漬けましたかがぶときゅうりのぬか漬けでございます。おひたしとぬか漬けはお味ついてますので、そのままお召し上がりいただきまして、残りのものはこちら、お塩は今日沖縄の粟国島の島マースを使っておりますね。そちらか自家製のシーザードレッシングつけてお召し上がりくださいませ。初ガツオの上にからすみを振ってご準備させていただきました。こちらは柚子胡椒に七味を混ぜ込んだものです。お好みでつけてお召し上がりください。本日のお肉なんですが、こちら、英語の30ヶ月のメスの近江牛でございます。当店はもうすべてメスにこだわっておりますので、メスの近江牛をご用意させていただきました。今日は2種類食べ比べでご用意させていただきまして、こちらがエルボーンステーキ、こちらがTボーンステーキでございますね。エルボーンはメインがこちら新ロースの部分、ロースの部分になっておりまして、こちらはもうご存知通りサーロインとフィレが、もう近江牛の T ボーン自体なかなか食べることはできなくて、近江牛の専門店、T ボーンの専門店としては多分世界でうちだけだと思います。実は和牛の T ボーンってなかなか皆さんは見たことないと思うんですが、ここ2年で法令改正して食べれるようになったものでして、それまでは和牛の T ボーンは禁止されてました。今から食べていただきまして、ぜひご覧ください。じゃあこちらが本日の近江牛のエルボーンと T ボーンですね。今日はこちらをミディアムレアめのステーキでご用意させていただきますね。焼き加減はもう決めてる。そうですね、もう焼き加減はもううちの料理長のおすすめする一番おすすめなミディアムレアで一応食べてください。とか和牛って焼きすぎると脂が出ちゃうんですごい重くなっちゃうんですよ。ですのでミディアムレアで食べていただくのが一番美味しいと思います。じゃあカットします。じゃあこちら本日のTボーンステーキでございます。めちゃ綺麗ですね。そうです、めちゃくちゃやっぱこれ今日はすごいフィレの場所もいいですので、本当にピーと分かりやすい。和牛でステーキやろうってなんで思ったんですか？北新地の予約1で待ちのレストラン、優海というレストランで、服部優海シェフという方がいらっしゃいまして、その方のご飯をいただいたときにすごい感動しまして、いつか自分で現場立つ店はこういう店をやりたいですっていう話させていただいて、ですのでその時本当に感動した和牛と、あとはそこでちょっとより新鮮で、いわば僕らしさを出したいという方がね、こういうTボーン、ボーンっていうインパクトあることが好きなので、でこちらの和牛の近江牛のTボーンを食べたときに、あ、これだって、こちらですね、本当にもうお肉はこれしか使わない。では皆様、今からお肉焼かせていただきますね。うちで、使っているグリルはこちらチャコールグリルでございますね。下にこちら炭が入っております。こちら側には炭が入っておりますが、こちら側には炭が入ってません。今から焼いて休ませてを繰り返しまして、料理長が経験をもとに一番ベストなミディアムレアでご用意させていただきますので、和牛ってちょっとやっぱ重めになっちゃうんで、鉄板焼き屋さんとは違ってこちらグリルにしておりますので、なるべく無駄な油が落ちるようにしております。で、油が落ちて炭に当たりまして、それが煙となって軽く炭の香りがついていぶされた形になりまして、炭の香りを楽しみますので、こちら今からちょっとゆっくり焼きますので、少々だけお待ちくださいませ。お次のお食事なんですが、先ほど見ていただきましたエルボーンステーキの新ロースの真ん中の一番美味しい部分、こちらを今から厚切りのしゃぶしゃぶでご準備していて、しゃぶしゃぶっていうとそういうイメージがあるんですけど、メスの近江牛の肉って本当に甘みが多くて、雑味が少なくて臭みがないですので、本当厚切りのしゃぶしゃぶでサッとして茹でるだけですごく美味しい味になりますので、そちらを今からプレゼントさせていただきます。こちらが先ほどのエルボーンのしゃぶしゃぶでございますね。近江牛の新ロースのしゃぶしゃぶでございます。今日はおネギは千住ネギをご用意させていただきまして、薬味がこちら刻みわさびの醤油です。こちらが辛味大根です。お好みでつけてお召し上がりください。こちらお口直しパイナップルを使いましたグラニテでございます。上の3つ食べていただきましたお口すっきりしますので、重めか軽めワインどちらが好きですか？軽めで。じゃあ3をもう一つお願いいたします。では皆様、今からメインのお肉こちらでフランベさせていただきますので、今から火がポッと上がりますので、よかったらご配慮くださいませ。じゃあこれからフランベしていきます。お願いします。じゃあこちらが本日の
今ブランデーでフランベしてますね。香りがすごい。めっちゃ香りついてますね。はい。本日のステーキ。では部位ごとにご説明させていただきますので、Tボーンステーキとこちらエルボーンステーキ、エルボーンステーキからご用意させていただきます。エルボーンステーキ、まず一番端っこ、こちらエルボーンの表面の部分ですね。先ほど見ていただきましたお肉の一番脂の下側にあるお肉なんですが、一番可動域のかぶりという部分、希少部位でございます。かぶりの部分は普段からよく動かしている部分ですので、コリコリとした食感で脂身が少なく一番食べやすい部分でございます。お次、聞き慣れたいと思うんですが、三日月という部分です。先ほど、食べてください。新ロースのお肉の周りにこのように三日月状についていることから三日月と呼ばれるお肉でして、こちらもすごいちょっと変わった食感で面白いと思います。で、お次はこちら、先ほどしゃぶしゃぶでも食べていただきましたエルボーンステーキのメインの部分、新ロースですね。で、その次なんですが、こちらが T ボーンに移らせていただきます。T ボーンの肉、こちらがお肉の王様と言っても過言ではないサーロインですね。最後こちら、もうお肉の中で一番皆さん好きなものが方が多いフィレでございます。近江牛のフィレは全体で 1% しか取れなくて、僕らもフィレだけでくださいって言ったら買うことはできないんですよ。ですので、こちらのフィレはすごい希少で本当に美味しいフィレでございます。はい、じゃあちょっと今日いろんなお肉ございますが、やっぱ一番多いのはサーロインですね。ので、なるべく早めにサーロイン食べていただくのがおすすめでございます。どうぞお召し上がりくださいませ。こちらの骨を使って今からスープをご用意させてください。うちらから毎日骨が出ますので、その骨を毎日加えまして、次の日ポステを繰り返しまして、大体今4ヶ月ぐらいかけてするんですが、そちらに今日は黒トリュフを入れてご用意させていただきますので、そしてちょっとお肉食べ終わるようにさせていただきますので、少々お待ちくださいませ。先ほどの骨から取りましたスープでございます。骨が出るので、どうせ何か使えないかなと思って、やっぱ骨といえばスープだなと思いまして、で骨と、あとはもう本当にお野菜がいっぱい届いてますので、いろんなお野菜を毎日加えて、そこからうまみを出してセットをしていきます。ではこちらお次なんですが、最後こちらは今日ほうじ茶を入れてご用意させていただきます。近江牛の牛しぐれが間に入っていまして、牛しぐれから出汁が出まして、出汁茶漬けのようなもので、お好みでわさび入れてお召し上がりください。芳醇ですよね。ほうじ茶も京都のちゃんと木から使ってますので、香りがすごい。ありがとうございます。それで最後はミニカレーでございます。どうぞ。こちらうちのもともとインドのスタッフが働いてますので、そのスタッフと一緒に作ったカレーでございます。インドの診療所の人間だったんで、カレーに牛を入れるのは禁止だったんですけど、そこに牛を入れたんで、一応名前が禁断のビーフカレーでスパイス20種類以上も味わってまして、それで作りましたカレーですので、すごい旨味が、野菜はもう形なくなるまで炒めます。やってくれそうなのお前ぐらいしかいなかった。こちらでございます。今日はペルー産のマンゴーを使いました自家製のアイスクリームです。今日はペルー産のデルテソロというマンゴーを使いまして仕上げます。さっぱりした最後こちらに仕上げたいです。ではコーヒーをお持ちさせてください。本日のお土産なんですが、こちら近江牛の牛すじをデミグラスソースで煮込みました。こちらご用意させていただきました。本日食べていたらご飯も入ってますので、今日は多分お腹いっぱいあると思いますので、明日もお昼ご飯とか召し上がってください。今日はこちらお弁当で食べてください。ありがとうございます。